お世話になっております、マサルです。今回はパーミッションの基本について一緒に勉強していきましょう。 Linux ではファイルやディレクトリのアクセス権をパーミッションという仕組みで管理しています。きっとこの動画をご覧の皆さんもパーミッションが原因でファイルにアクセスできなかったという経験があるのではないでしょうか。パーミッションは誰が何をしていいかを決めるとても重要な仕組みです。まずはパーミッションの基本に絞って一緒に勉強していきましょう。なお今回もキラーコーダというサイトを使って実際にコマンドを試していきます。キラーコーダの使い方はこちらの動画で説明しているので参考にしてください。この動画は IT 転職のきっかけはきっかけエージェント、エンジニアへの第一歩はスタラボ、スタイルラボ、以上2社のご協力でお送りしています。きっかけエージェントさん、スタイルラボさん、ご協力ありがとうございます。協力企業の詳細は概要欄からご覧ください。まずは最初にパーミッションとは何か、身近な例を使って考えていきましょう。例えば皆さんの家の玄関には鍵がついてますよね。どうして鍵がついているのかというと、第三者が勝手に家に入ってくるのを防ぐためです。家族や信頼できる人は家に入れるように鍵を渡してあげれば、その人だけを入室させることができます。さらに家の中にもいくつか鍵がありますよね。例えば部屋の鍵です。自分の部屋には家族であっても入ってほしくない。思春期は特にそんな気持ちになったりしますよね。しかし往々にして家族は部屋に入ってくる場合があります。そんな時のためにさらに机の中の引き出しに大切なものを入れて、その引き出しに鍵をかけるということもあったりしますよね。 Linux のパーミッションもこれと同じような考え方です。後から詳しく説明しますが、 Linux のパーミッションには所有者、グループ、その他のユーザーという3つの区分があります。所有者というのは家主のような存在です。基本的にはそのファイルやディレクトリの作成者が所有者にあたります。そしてグループとは家族やルームメイトのような存在です。グループに属する人はある程度信頼できる人なので、グループの人には特別にアクセスを許可するという設定をすることがあります。そして所有者にもグループにも該当しない人たちがその他のユーザーです。先ほどの家の例だと全く関係ない第三者がその他のユーザーに該当します。この3つの区分に対してパーミッションを設定してアクセス権で制御することで、 Linux システムは安全に利用することができるようになっています。それではここからが本題です。まずはパーミッションの確認方法から見ていきましょう。パーミッションの確認には ls コマンドを使います。例えばスラッシュルートディレクトリに格納されているファイルやディレクトリを詳細情報とともに表示してみましょう。ちなみに皆さんは ls コマンドにどんなオプションをつければ詳細情報とともにファイル一覧が表示されるか覚えてますか？オプションは -l ですよね。 ls がリストの略、 -l はロングの頭文字です。 ls-l スラッシュでスラッシュルートディレクトリに格納されているデータをロング形式で一覧表示してくださいというコマンドになっています。それではキラーコーダを使ってこのコマンドを実行してみましょう。 ls-l スラッシュルートを指定してコマンドを実行します。実行するといろんな情報が出てきていますね。出力された1行ずつがそれぞれのファイルやディレクトリの情報を表しています。今回は例として ETC ディレクトリを使ってパーミッションを学んでいきましょう。先ほど表示されていた ETC ディレクトリ、この1行がどんな意味を表しているのか確認していきます。まずは最初の頭文字が D になっていました。これはディレクトリの頭文字です。つまり ETC というデータはディレクトリであるという意味になっています。次の3文字が一つのまとまりになっていて、所有者に対する
パーミッションの情報を表しています。これも後から説明しますが、所有者のパーミッションが RWX となっており、読み取り、書き込み、実行が可能であることを表しています。 RWX が揃っている場合は、すべての権限が許可されているという意味です。じゃあこの ETC ディレクトリの所有者は誰かというと、ここに書いているルートという文字が所有者を表しています。つまり所有者であるルートさんは ETC ディレクトリにおいて何でもできる権限を持っていますという状態です。そして次の3文字はグループに設定されているパーミッションです。グループとは最初の家の例で言うと家族とかルームメイトのような存在です。今回の例では2番目に書いているルートという文字がグループ名を表しています。グループは ETC ディレクトリに対して R と X というパーミッションが設定されています。 R と X はそれぞれ読み取りと実行可能であることを示しています。先ほど見ていただいた所有者と比べると書き込みの権限がありませんよね。グループのような信頼できるユーザーたちでも勝手に ETC ディレクトリ内にファイルを追加したり削除することはできない、そんな設定になっています。最後の3文字はその他のユーザーに設定されているパーミッションの情報です。その他のユーザーとは最初の家の例で言うと家の所有者でも家族やルームメイトでもない第三者です。その他のユーザーに設定されているETC ディレクトリに対するパーミッションも R と X になっています。これはグループと同じ権限ですね。その他のユーザーもグループと同様にディレクトリに対して書き込みをする権限は許可されていませんが、読み取りと実行は許可されている状態です。ここで覚えてほしいのは、最初の文字はファイルの種別を表しています。それ以降は3文字ずつが塊になっていて、それぞれ所有者、グループ、その他のユーザーのパーミッションを表しているということを覚えておいてください。では次にアクセス権について一緒に勉強していきます。先ほどパーミッションを説明する中で R、W、X という設定が出てきましたよね。それぞれがどういう意味なのか、ここで一緒に勉強しておきましょう。比較対象として先ほど表示したETC ディレクトリとともに masal.txt というファイルの ls-l の出力結果も付け加えています。 masal.txt の場合は最初の一文字目がハイフンになっていますよね。これは masal.txt がファイルであることを表しています。なおパーミッションで設定されているアクセス権というのは、設定対象がファイルなのかそれともディレクトリなのかによって意味が異なってきます。最初はこの違いを覚えるのが大変ですが、慣れればイメージできるようになると思いますので、ファイルとディレクトリを比較しながら確認していきましょう。まずは R です。 R はリードの略で読み取りを意味します。ファイルの場合はそのファイルを読むことができる、ディレクトリの場合は ls などを使って中身を一覧表示できることを意味します。今回の例の場合、所有者、グループ、その他のユーザー、すべての区分で R が設定されているので、誰でも masal.txt のファイルを読むことができますし、さらに ETC ディレクトリにおいても何が格納されているのか、ls を使って一覧表示ができるようになっています。次の W は write の略で書き込みを意味します。ファイルの場合、そのファイルの中身を書き換えることができます。ディレクトリの場合、そのディレクトリの中にファイルを追加したり削除することができます。今回の例の場合、masal.txt では所有者であるルートだけに W が設定されているので、所有者であるルートのみがファイルの内容を書き換えることができます。それ以外のユーザーはグループであっても書き換えることはできません。 ETC ディレクトリでは所有者のみ書き込みの権限が設定されています。つまり所有者であるルートユーザー以外は ETC ディレクトリに対してファイルを追加したり削除することはできないということになっています。
次は X です。 X はエグゼキュートの X が由来で書き込みを意味します。ファイルの場合は実行することができます。ディレクトリの場合はそのディレクトリの中に入ることができます。中に入るというとイメージしにくいかもしれませんが、 CD を使って移動できるという意味です。今回の例の場合、マサル .txt は所有者であるルートのみがファイルを実行することができます。 ETC ディレクトリは所有者、グループ、その他のユーザー、すべてに X がついているので、すべてのユーザーが ETC ディレクトリに CD できることを表しています。それでは最後に穴埋め問題を使って今回学んだ内容を振り返っていきましょう。 LS コマンドでパーミッションを確認するときに利用するオプションは何だったでしょうか。利用するオプションは -L ですよね。 LS がリストの略、 -L はロングの頭文字です。次に出力された情報から内容を読み取っていきましょう。まず最初の文字 D は何を表していますか。最初の文字 D はディレクトリであることを表しています。もしファイルならここの表示がハイフンになっています。では次の3文字 RWX は何に対してのアクセス権でしょうか。このアクセス権は所有者に対してのアクセス権です。ではこのディレクトリの所有者は誰でしょうか。このディレクトリの所有者はルートですよね。では次の3文字、こちらは何に対してのアクセス権でしょうか。次の3文字はグループに対するアクセス権です。そしてグループはどこで確認できるかというと、所有者の後ろの文字ですね。こちらがグループの情報です。では最後の3文字、こちらは何に対するアクセス権でしょうか。こちらはその他のユーザーに対するアクセス権です。所有者でもグループでもないその他のユーザーですね。皆さん覚えてましたか。さらにアクセス権についても勉強しました。アクセス権は対象がファイルの場合とディレクトリの場合で意味が異なります。ファイルの場合、 R のアクセス権が設定されている場合は何ができるでしょうか。ファイルの場合、 R のアクセス権がついているとファイルの中身を読むことができます。ディレクトリの場合は中身を一覧表示することができます。ではアクセス権 W の場合、ファイルの場合は中身を書き換えることができるのですが、ディレクトリの場合はどんなことができますか。ディレクトリの場合はファイルを追加したり削除することができます。そしてアクセス権 X はファイルの場合プログラムとして実行することができます。ではディレクトリの場合どんなことができますか。ディレクトリの場合は CD コマンドを使って中に移動することができます。それぞれのアクセス権の意味もファイルとディレクトリの場合に分けて理解できるようにしておきましょう。それではエンディングトークです。今回はパーミッションの基本について一緒に勉強しました。アクセス権がファイルとディレクトリで別の意味を持つという部分がちょっと複雑だったりしますよね。次回はパーミッションの基本の続きをお届けする予定なので、今日お伝えした内容はしっかり覚えておいてくださいね。最後にお知らせです。マサルの勉強部屋では成長したいエンジニアを応援するオンラインコミュニティを運営しています。一人で勉強するのが孤独で寂しい、気軽に質問できる環境が欲しい、職場以外の人ともつながりを作ってみたい、そんな方のためのオンラインコミュニティです。参加方法は YouTube のメンバーになるボタンからオンラインコミュニティに参加するプランを選択していただいて、Discord と YouTube のアカウントを連携すると参加できます。こちらは2025年5月のスケジュールです。Linux の勉強会はもちろん、CCNA の勉強会、セキュリティの勉強会、さらに英語、ペン字、キャリア相談会など様々なイベントを用意しています。気になる方はお気軽に参加してみてください。それでは最後までご視聴いただきありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。